これも小さな変化、オーバーカットつかんだ、オーツ素晴らしいプレーです。ワンアウト、取れますか。僕初めて見たっすね、野球携わらせてもらいましたけど、はい、バックハンドキャッチ、ピッチャーがバックハンドキャッチってなかなか、はい、僕初めて見ました。これもでもあの打球もね、ものすごく強烈な当たりっていうのはここですよ、はい、これで取りました。ボール見てないですよ、いやー恐れ入ります。ちょっと早い段階でこう見せとかないと、はい、これもカーブですよね、はい、初めて投げたボールセンターフライ、ゆっくり全身掴んでスリーアウトで、大津の方は三者凡退、1回割って0対0のスタートになります。出来方ですよ、サイド打ったライト前ヒットになりました。サードランナーホームへ踏んで先制点はホークス、柳田タイムリーヒットです、はい、これで柳田は3試合連続のタイムリーヒットということになります。内角のカットボール、はい、まあ、厳しいコースだったと思うんですけど、はい、体をねちょっと回転させて、そうですね、まあ、詰まりながらもですけど、はい、柳田の打った点が12になりました。なかなかの先制点というのがライオンズの開幕当初を、ね、与えてなかったんですよね、はい、ちょっとねこのチーム状態悪い時はそうなんです、ね、なってますよね、はい、先制点。外のボールを振らせました、中村剛也三振です。柳田残塁に割ってゲームは4回を終了して1対0とホークスがリードしています。内角に行きました、高め打った、詰まった、レフト前進する、ダイビングアウトだ、ランナーが2人帰ってきます。バッターランナーは3塁へ、2点追加ホークス。打球が詰まって前にずっと突っ込んできたコルデロ、そうっすね、まあ、前には守っていた、はい、前には守ってて、はい、記録は3ベースになります、はい、グローブに当たってないですもんね、はい、ピッチャーこのバット弾いた、これがショートゴロのバックハンド、使った、打ち抜いた、一塁をどうぞ、一塁はセーブ、記録はどっちでしょう、ヒット、これでまたヒットが連なってサードランナーホームに入って4点目、4対0になりました、はい、さあアギラです、ノーホームラン、さあ打った、レフト入った、下がっていく、諦めた、2試合連続ホームランで最後、いただきました。昨日はどうでしょう、今日はの緩いボールですよ ね、カーブがカッと止まりましたね、はいはい、ですからこれまでの打席でしっかり調整したと思うんですね。そうなんです、やっぱりね、はい、いろんな球見てきてるから、はい、今のも反応できましたね、一発は気をつけたいと言っていた大津だったんです。その大津からアギラのホームランです。これは展開します、よかったよかった、4対1になりました、はい、これ7回の1点とのゲームの流れから、ね、変わりますよ ね、 すね、うん、こういうスタンドがこう雰囲気を変えるんで、はい、大きいですよこのホームラン。アギラはポーズはないですね、ないですね、なんか考えてほしいって言ってもらっね、ちょっと球団ね募集してもいいですよ、はい、もうメジャーではどこでもやってますけど、ね、はい、ちょっと瞬間ただ今のカーブのタイミングの取り方もそうですが、ね、はい、さあライト上がった、ライト下がった、下がってますがこちらを向き直った、使ったアウト、試合終了、4対1、ホークスが同一カード、これが3連勝、はい、第4つが5連敗ですね、はい、同一カード3連敗が初めてになります、うん、高橋光成今シーズンの初登板は負けがつきました。橋投手は先発転向、ホークスが2勝目、オスナに7個目のセーブがついたというゲームになります、はい、ホークスは今シーズン初の4連勝で同一カード3連勝、貯金も最多の6、はい、2年ぶり両リーグ10勝1番乗りということになります、うん、